続きまして、JAXA 宇宙探査イノベーションハブ副ハブ長柴垣仁より JAXA 宇宙探査イノベーションハブおよび RFP 制度の紹介をさせていただきます。柴垣さん、よろしくお願いいたします。皆さん、こんにちは。JAXA 宇宙探査イノベーションハブの柴垣と申します。まず最初は私の方から、JAXA の宇宙探査イノベーションハブの概要および、今回募集させていただきます、研究提案 RFP 制度この概要についてご説明させていただきます。まず私ども卓越する領域と時期なんですが、これは ISXG という各国の、宇宙研究機関ですね。英語で言えば NASA、 ヨーロッパで言えば NASA、日本では JAXA と、そこに専門家が集まりまして、今後この国際宇宙探査をどうやって協力して進めていこうか、それを議論しまして、今一つの仕上げに戻るというものでございます。この図では、この辺りに、国際宇宙ステーションがありまして、月の領域、それから火星の領域、全体的にはここが2020年の領域で、ここが2030年の領域というふうになっています。でもご存知のように、人類が最後に月に人を送り込んだのから、もう約50年くらい時間経っておりますが、昨今また宇宙探査にかけては非常に活発、議論が活発になってまいりまして、特に例えば、この一覧によれば2020年代の中頃にはまた再び月に人を送り込もうと。でこれは実際にアメリカのトランプ政権が公式宣言しておりますし、さらにはこの月の、新宇宙ゲートウェイというのを作りまして、さらにそこから先に火星、さらに遠くの天体へと、そこにまた宇宙探査を、枠を広げようとしております。で我々の対象する、領域と時間なんですが、こういった宇宙探査が本格的に活動される時期、大体今から5年、10年後、20年後になってしまうわけですが、そこで実際に宇宙探査が始まったときに、実際に必要となる技術、その研究開発をやるというのが我々の意思です。ターゲットとするのは10年後とかなり先なんですが、実際にその10年後になって、いざその時になったような研究を始めてもとても間に合いませんので、今からそういう無理な研究開発を進めていく必要がある。ただし10年間なかなか、実際に使われませんので、その間 JAXA だけでですね、この研究開発を進めていくというのは、資金的にも人員的にも非常にしんどいものになるということで、次に説明します。研究開発の最初の段階から民間なり外部の機関に入っていただいて、一緒に共同開発を進めようという、そういうスキルを考えました。でそれこれが嘘つきを、模式的に示したものでございますが、左側に青い歯車があります。これが JAXA、ここは宇宙関係、宇宙実証とですね、それに関する研究開発は JAXA がやります。一方右の方に緑の輪がございまして、ここでは実際に事業化、ビジネス化の方をプロジェクト、ここは実際に地球上での美術化を中心になると思いますが、そこは企業さんにやっている。両者で共同開発をしまして、民間、地球上でもビジネス化できるもの、宇宙でも活かせるもの、そういった課題を見つけまして一緒にやっていこうと。そして私ども探査とはその間にありまして、その潤滑油になってこの両者の歯車を回していこうと、そういう、スキルでございます。で後ほど述べますように、今回募集するのは JAXA から指名できるのは3年間ぐらいのマックスなんですが、民間の企業の方には、ぜひこれを事業化していただいて、我々が実際に使うのは、例えば10年後までにしっかりその技術を維持していただく。で10年後いざ、我々が一度使うときまた改めて JAXA からお金を出してそれを使わせていただく。こういったスキルでございます。あともう一つ特徴がございまして、先ほど言いました月とか火星という話をさせていただきましたが、月や火星には地面があって、重力があって、火星には薄い中の大気があるということで、宇宙は国際宇宙ステーションに比べればかなり地球に近い環境ということは、地球でいろいろ技術を持ち、例えば自動建設ですとか自動運転ですとか、資源化とか、そういった地球で技術を持ちの企業さんの産業がより容易になるのではないかと思いまして、今までその宇宙とはあまり関連がなかった企業さんも参加していただいて、一緒に共同研究開発を進めていくこと。実際どんなもの
を考えているかですが、まず概要を絶対をご説明します。でここの話は一応、川崎が実際、今回提案、お知らせいただくテーマについてご説明させていただきます。まあ、ちょっと月の表面を見せた図でございますが、まあ、大きく建てる、住む、作る、作業、こういう点でございます。で例えば建てる、まあ、探査を始めるやるためには月、月面取りとって拠点を作る必要があるわけですが、実際に地球からの建設の専門家を連れていくわけにはいきませんので、なるべく自動で、あるいは遠隔操作で、素人でもできるような、作れるような建物、建設方法、それから必要となる建設機械、これも地球から持っていくと非常に効果がありますので、なるべく軽くて大きなものを作る。次に住む。実際、活動するためにはエネルギーを獲得して、蓄えて、あるいは植物生産がありますが、書いてありますが、食料等を作っていかなきゃいけない。作る、建てるものも素材のようなものですが、これも地球から持っていくと非常に効果がありますので、なるべく現地のものを作って、素材なりのものを作っていく。で特に重要なのは水でございまして、水は、生きていくために必要ですし、また電気分ですれば、燃料になるということで、いかに水を作って、探して、そういうことを出して、我々の夢を見ますか。実際火星には水はあると言われてますし、月も多分あるだろうという意見が多いので、そのあたりから生まれてくる大きな問題になってまいります。で最後に探るでございますが、探る探査方法としまして、例えば NASA はキュオリシティというのは1トンクラスのものをすぐ火星に送り込んで探査しているんですが、我々も同じようにやることではなくて、例えば、小さい小型の探査機をたくさん作りました、バタリオンクラスですね。それが連携しながら探査する。そうすれば非常に広域な領域にできますし、1台ぐらい壊れても全体としては機能する。そのような広域探査というものを考えています。で、これを、その例として、技術面で見た場合に、例えば広域、未踏部の探査機です。これは先ほど言いました、複数の小型探査機により、分散強調を持って探査する。それから自動技術とか、地球の指令にから脱却するような自動技術とかも、構築するところです。地産地消、これは現地で調達して、それを再利用していく。こういった技術も、これから研究開発していきたいと思います。で先ほどご委員からもお話がありましたように、既に3回 RP をやらせていただきまして、研究開発を進めております。で現在までに91機関の方に参加していただきました。でこれ地図上にありますと、北海道から九州までということに全国に散らばっていただいておりますし、先ほどから強調しますが、非宇宙機関という点で見ましても、約9割を超す機関が、今までは宇宙とは直接関係なかったような機関の方から参加していただいています。で具体的にどんな企業に参加していただいているかなんですが、この上の青いところが、非宇宙の企業ですね。で例えばいくつかご紹介しますと、タカラトミーさんのようなおもちゃ会社さんですとか、鹿島さんの大林さんのズームコンさん、三沢方面の、住宅メーカーですね。こういったその、まさに宇宙とはあまり関係なかった企業さんだと思います。でさらに大企業だけではなくて、中小ベンチャーの方にも参加していただいておりまして、例としましても相談を挙げておりますが、マイクロガークさんですとか、スパイダーさん、スカイスですとか、こういったベンチャーの方にも参加していただきます。じゃあ実際どういった形で私どもの研究開発、研究開発に参加していただくかですが、そのプロセスを書きました。まず最初に RFI という形で、企業大学さんからそれぞれのお持ちの、技術情報を提供していただきます。今回の100件を超えるような技術情報を提供していただきました。でその中から宇宙の課題とのマッチングをまとりまして、その中で、研究提案の研究課題という形でまとめまして提案を募集させていただきます。で、本日の公募説明会、実際は RP 第4回を今、募集を始めて公募説明会をやっている、今まさにこの段階であります。でその後、テーマ選定をやりまして、共同研究契約を結び、速やかに共同研究開発を進める、こういった手順。出口としましては、おおむね3年ぐらいで地上での社会実装を見つけていただきたい。さらに10年後、20年後かって、逆さで宇宙で活用していく。で、一般的にはこういう流れであります。
地座関係も少し優遇措置を考えておりまして、まぶたの JAXA というのはなかなか厳しいところがありまして、まあ、例えば執行者の執行できていただいた方の地座の落ち面というのは、まあ、100% 今までは JAXA に起動しなきゃいけなかったんですが、このハブの中では執行者の給料に応じて、落ち面を規制させることができます。それから企業による自己実施に関してもいろいろ制限があったんですが、それが実施用の JAXA の支払いを免除できるとか、自己実施に関しては JAXA の同額料、まあ、こういった地財政補助の有利措置に関わります。では実際、対応会議の具体的な VP の内容でございますが、募集期間はもうすでに募集を開始しました6月5日までになっています。目的は、私どもの協力研究されていただくことをお考えと、企業さんの等からの研究でやっております。で、大きく課題に関しましては、課題解決型というものとアイデア型という2種類に分けられます。で、課題解決型につきましては、技術の革新性ももちろんですが、より事業化を考えまして、地上における技術事業化というのが具体的だったというものを対象にします。アイデア型はより技術革新の方を期待しておりまして、まあ、潜在的な技術革新を期待されているわけです。で、後ほど説明がありますが、このアイデア型の中に実は、今回から特別枠というのがありまして、ファンダックスと運営される研究と呼んでいますが、こちらから募集させていただく課題以外でも、非常に面白い斬新なアイデアがあれば、それは特別にまた採用させていただくということを考えています。でなんか期間ですが、研究期間は課題解決型で3年、アイデア型で1年で、資金に関しては課題解決型で3億円以下、アイデア型で500万円、で特別枠は300万円以下で1年間、こういった形で募集させていただいています。で簡単に審査のポイント、これはもうお手持ちの募集要項に書いておりますので、詳しくご覧いただくわけなんですが、特に研究課題の趣旨にあってとか、目標系なんか当然はもちろんなんですが、課題解決型に関しましては、やはり独創的な大きなインパクトを持つものというものと、事業化に関して、研究している方がずさんのような事業化構想です。この両方を、審査の中で重点的に見させていただきます。で一方、アイデア型の方は、やはり独創的で大きなインパクト、技術革新性で、特に面白いものですね。そういうところに着目して、審査させていただく。最後には今後の予定ですが、まあ、今まで3回やってきましたので、同じようなスケジュールでいきます。で第4回、まあ、現在の課題を公募しておりました、この赤い線なんですが、この後募集を締め切りまして、提案いただいたものの中から、諮問会議等で、私どもの方で採択させて、で最大この速やかに共同研究を始めますが、まあ、今の予定ですが6月に締め切りですので、大体8月から夏くらいには、実際採択課題が決まるという形になると思います。ということで、いろんな企業さん、大学さんの参考を、期待しておりますので、ぜひご検討いただければと思います。以上で発表を行います。はい、柴垣さん。